ちの方がですね疎遠になってきたんですね。同じあり方でそこの微妙なところからこういう中に現れてんだと、思っていただけば。そしてこの関係はもう一つ Q はここで、動かないですね。それから3と6はお互いに行ったり来たりです。こういう関係なんですね。3と6はお互いに行ったりで、これは潜在意識の中で起こっているエネルギーの流れですから、それが表面式に、還元されてくると調達物がみんな還元されて同様に26というエネルギーの流れが出てくるんだと、思っていただけば結構でございます。そしてこれはこんなややこしいことをねやっていちいち証明してるんですけども、これは現実にはですねもっと簡単に証明というより演算では簡単なんですね。どういう簡単かというと、光の倍数を取っていくとこの流れが出てくるのいいですか。1の2倍は2ですね。2の2倍は4、4の2倍は8、8の2倍は光ですから887ですね。7の2倍は5、こういう関係なんです。ただしただ2倍にするとしたらただのルールで証明も何もされてないんですね。それはいいですか。そうするとこれがこういう関係で終わると表してくる。そしてこの中でいいですか、この中で表面意識に現れているのは2と4ですね。だからこういう流れになっておりますね。2と4でここに5です。であとは潜在意識にみんな隠れちゃうんですけど、この中で2と4と5はこう表面意識に出てくると6の第4なのはここで1ですから、この6がここになってくるんですね。そうすると5426とこういうエネルギーの流れが実際に出てくるんだと。そしてこんなのはね今まで聞いたこともないし本当かしらと思われるかもしれませんが、私も随分これでいいのかなっていうことを、ある意味で言ったら悩んでおりました。悩んでおりましたら、これは今からかれこれもう4年前になるんですが、一つの循環という現象が起こってで、循環という現象はどういうことを循環と言いますかというと、この場合ですね、要するにこれが、間違ってないんだと、この考え方が間違ってないんだということをですね証明してくれるですね一つの現象だと思っていただければ。で証明してくれる現象というのはどういうのかというと、私がもうしょっちゅう会場の皆様にもこう処方箋書いて差し上げましてね、してこう処方箋に必ずこういう図面が残っておりましてね、そして例えばここにパターン、ここにここにそうするとこの家のあれは元来エネルギーの流れであそこに書きましたようにこうなってるわけですが、こうなってるわけですけれども、このエネルギーの流れはここのお宅ではどういうことですか。2がないですね。2がないからここからこちらに行って、こちらに行ったらこれは帰れない。1、2工程分だけここをこういう短絡の仕方しない。こういう処方箋かというと、これは一つも誤りが現実に今まで感じたことはありません。もう何千という家族の方をやってるんですけどね。そしてこういうことは誤りがないということが実は証明になるんですが、それは実験的な証明ですね。実験的な証明だ。どっかになんか違った意味でこれを証明してくれるものはないかなって考えております。だからこの現象にぶつかる前からこういうことはやってるわけですね。ところがこの現象が証明してくれるような事象、これはまだ探すとあるのかもしれませんがね、あるんですけど、これが一番古くて、ある意味で言ったら非常に画期的だ。その画期的なのは第2課で皆様とご勉強いたしました水杯ですね。水杯っていうのもあれは1300年も前に唐という国で延天公という方と
現象という方がですね、李順福という方が、考え出したものです。それがその水杯の正しさをある意味で1300年前に先に予備的に、証明という気をですね、予言してくれて、知らないうちにそれと同じことを皆様が今現にやってるわけです。それは第2課のビデオのところで、詳しくご説明しましたから、そこをまた見直してご勉強し直していただきたいんですが、本には書いてございませんけれども、それで、この場合はどういうのかというと、もう少しそれよりと古い時代、そして水杯図のご説明をしたときに、その水杯図というものがですね、この今から1300年前に唐の国でですね、天文台を作る。そしてその天文台長を当時の2代目の皇帝である大宗という方が2人決め、1人が円天王という方で、1人が李順福。ところがこの方は当時の天文歴史とは何かというと、必ず天体の観測というものとこのものとを結びつけていろいろ理解していったわけです。このものというのは何かというと、駅という。で、私実はこういうこと大嫌いな、ある意味で言ったら今だってあまり好きじゃない人間でございまして、あまり好きじゃなかったんですね。好きじゃないのに、今を去る4年前ですね、昭和57年でございましたが、行く先々で駅の本をくださるんです、人に。で、最初のうちはですね、ありがとうございますって言って、ニコッと笑ってお礼言いまして、うち帰ってくるとほっこりなんだよ。そんなの読んだところ、光なんて何も書いてないんだから嫌だ。ね。ところが、それがね、1冊2冊のうちは感じなかったんですがね、3冊4冊5冊となってきたら考える。待てよ、ね、天がこういうものを人様の手を通じて与えてくださるということは、この中から何か光に関連したことを悟れっていうのか、割り出せっていうのか、何かあるに違いない、何かあるに違いないという感じがしますと、今度は読む気になりましたから読んでみた、ね、読んでみたらだんだんとその駅の仕組みもある程度分かってまいりましたしね、例えば昨年、今ビデオを撮ってくださってる国光様のお供して、7月に韓国というところへ参りましたけれども、その韓国行くと、これは皆さんもだってしょっちゅうね、韓国の大使館なんかの旗をご存知ですね。あの旗はどうなってるかというと、二つどまりですね。先ほどコメントしました二つどまり。その二つどまりに今度は八家の記号が4つ出てます。この私びっくりしたのは、昨年ですね、行った時、とっても